ワンピースキャラを30秒で紹介しまーす。今回紹介するのは、ブルージャムです。ブルージャムは、ルフィの故郷、ゴア王国のグレーターミナルを支配していた、ブルージャム海賊団の船長の男です。1430万ベリーの賞金首で、弱者に容赦せず、失態を犯した部下を容赦なく処刑する冷酷さで恐れられ、絶対的な暴力と恐怖でグレーターミナルに君臨していました。また、貴族に金を納めたり、闇の依頼を受け、犯罪を黙認されるなど、世渡り上手でもあり、権力者の暗黒面を支える存在でした。最後は、憧れの貴族になれると、国王に騙され、エースとダダンに敗北し消息不明になりました。